つ森。世の中ね、顔かお金かなのよ。逆から読んでも同じ回文です。バレンタインで大優勝したジャック、そして勝者がいれば敗者がいます。チョコレートの山の奥にはピエンの瞳のたたまるです。同じ人気住民ですが、一体この差は何なのか。越えられそうにない大きな壁、来ても良い頃だろ恋よモテキ。これも回文です。あつ森。大多数に好かれる必要はありません。重要なのは好きな人に好かれること。気になる港区女子ミスズをロックオン。さあ準備万端、ここはバシッと決めたいところ。この日のために準備しました。目の前にはゴングがあります。鳴らしました。すると現れたのはプレゼント。粋な計らい、イケメン演出。来ても良い頃だろ恋よモテキ。ただ一番いいところをミスズは見ていません。何事もなかったかのように体操を始めました。これは辛い。あつ森。カーニバルだかなんだか知りませんが、夢の国よりも目立つことは許されません。斧を持って粉々にしようという某ネズミ、イッツァスモールワールドにしようという動きです。鳥のモチーフも D から始まるアヒルと若干被っています。大きな勢力を敵に回してしまいました。あつ森。店の中に羽が散乱しています。何らかの理由で外から入ってきているようです。さすがにこれは営業に支障をきたすか。伊藤洋華堂店長、掃除機を取り出していきました。忙しい業務の中、余計な仕事が一つ増えました。さすがにこれは怒りを隠しきれません。ここは文句の一つや二つ言ってやりたいところ。店の外に出ていきました。外で行われていたのはカーニバル。社畜には無縁のパリピイベントです。怒りをぶつけていきます。一触即発です。あつ森。どんな理由があろうとも湯船に大豆を入れてはいけません。水を抜けば排水口が確実に詰まります。これにはシェリーもドン引きです。あつ森。カーニバルで島中が浮かれ気分になっています。ただこういった状況の中で忘れてはならないのは、自分の知らないところで誰かが涙を流しているということ。一匹のフン転がし、そういうことです。あつ森。二人っきりだと少し気まずいやつがやってきました。一旦笑顔をキープしていく雪見です。大人数ならまだしも、二人だけの時に何を喋ったらいいのか、リズムに乗りながらゆっくりと距離を取っていきます。気づかれないように案内所前へと向かっていきます。正直言って絡みづらい。今日は楽しいイベントの日、面倒事は避けたいというところ。ただそれを察した女の子です。心の大きな隔たりに今気づきました。あつ森。この世界の昆虫に冬眠という概念はありません。季節は冬ですが、蜂の猛威は健在です。まずはしっかり一匹目を捕まえていきました。そして蜂の巣も忘れずに回収していきます。ただここで2匹目が登場。しかし安定した網さばき、これが無人島生活の長さといったところでしょうか。さすがに次はないと信じたいところですが、3回目です。華麗にキャッチ。危険なミッションをなんとかクリアしていきました。これはさすがに報酬が欲しいというところ。